松下和也は、静岡県浜松市出身、在住の協定選手。登録番号4207、91期。静岡支部所属。スタートを武器に戦う。過去には、GICA 王座も優勝している。同期には、川上剛、山口剛、久田俊幸、長島万紀などがいる。師匠は、坪安春。二千二年十一月十三日、地元、 浜名湖競艇場でデビュー。デビュー戦でいきなり2着入選を果たす。デビュー2節目の同年11月22日、三国競艇場にて、6コースからのめくりで、初勝利。そして、3節目となる同年12月9日には、床滑競艇場にて、初優出とデビューソースを目覚ましい活躍を遂げる。八回目の優出となる2007年1月15日、地元、 浜名湖協定場にて3コースからのめくりでようやく、初優勝を果たす。2009年1月25日、琵琶湖協定場での第23回新栄王座決定戦、優勝戦にて4コースからの見事なまくり差しで優勝。GI 初優め優勝であり、新栄王座初出場初優勝でもあった。なお、新栄リーグ戦での優勝は一度もなく、いきなりの王座獲得であるとともに、 新 A リーグ卒業の年のみ出場し優勝したのは平池一に続く史上2人目である。この優勝で同年の総理大臣輩出条件を獲得して SG 初出場を果たしたが水人祭は上げられなかった。新 A 王座優勝後はフライング下で苦しんでいたが活躍著しい静岡支部の中で注目されている若手の一人である。ありがとうございます。